こんにちはなのだ。こんにちは。今回はファミコンの構造を勉強していくのだ。よろしくお願いします。まず勉強を始めるには参考になる資料を集めるのが超大事なのだ。資料があれば作業がとても楽になりますわね。そうなのだ。残念ながら僕は任天堂の公式開発者向けのマニュアルを発見できなかったのだ。それは困りましたわね。でもネットには歴代のエミュレータ開発者たちの知識と勇気が山ほどあるので、そんなものがマリオブラザーズくらいなら集めた仕様だけでなんとか作れるくらいなのだ。本当に歴代の方々に感謝ですわね。マジ感謝なのだ。参考にした情報は概要欄にリンクを載せておくのだ。この中で最も重要なのはネスベフウィキさんなのだ。英語なのですね。技術書が英語なのは常識なので頑張って読むしかないのだ。ブラウザの翻訳も便利ですが語訳があるので原文を確認するのを推奨しますわ。ニコニコ大百科の FC 音源もいい感じに記事がまとまっており、とても有意義だったのだ。日本語だからこちらは分かりやすいですね。音の再現はめちゃくちゃ大変なのだ。ファミコンくらいならまだなんとかなるのだが、メガドライブの FM 音源の実装ではセガの正規マニュアルを見てもエミュレータ作りには情報が足りなかったのだ。 CPU はどうなのです？ CPU については僕の理解力と集中力の問題で分かった気になって作り始めてしまい、後でデバッグでえらく苦労したのだ。マニュアルを読み込む力も技術力なんですね。そういう時は複数の資料を見比べることで間違いに気づくことが多いのだ。参照元そのものが誤っている可能性もあるので注意ですね。特に CPU のアドレッシングとステータスフラグの挙動はほんと苦労したのだ。では資料も集まったし、ファミコンの仕組みを概要から理解していくのだ。よろしくお願いしますわ。これはマニュアルに載っているレベルの概要図なのだ。ファミコン本体とカートリッジがあってコントローラの操作が入力され、映像と音声がテレビに出力されるという仕組みを絵にしたのだ。この辺りは製品マニュアルと同じくらいですわね。一歩進んで中身の機能を説明するのだ。 CPU は MOS650 なのだ。 iPhone で有名な Apple が1976年に販売した Apple 1と同じ CPU なのですね。それとはちょっと違って受信演算命令を削ったカスタム版なのだ。とてもシンプルなスペックなんですね。メモリをバイト変数配列と考えると、ほんの少しのバイト配列とバイト変数3つでプログラムするようなもので、プログラマーの凄さが本当にわかるのだ。同時期にゲーム業界でよく使用されていた CPU にザイログ社の Z80 というものがあるのだが、 CPU に使われていたトランジスタ数は650で3500個で、対して Z80 は8200個とされるのだ。ここからも CPU の簡素さが伺い知れるのだ。ちなみに最近のインテルコアは10億個以上なのだ。トランジスタが少ないと CPU を安く作れそうですが、他にメリットはあったのでしょうか？命令を処理するときに経由するトランジスタが少ないので処理が早くなるのだ。またチップのサイズが小さいので CPU に音源チップも同居させチップ数を減らしたそうだ。そんな効果もあったのですね。次に PPU は映像を描くグラフィックチップなのだ。こちらもかなり最低限な構成ですわね。これであのゲームを描いているのだから感動ものなのだ。価格を抑えるために使える色数を固定の52色のみとするなど、今では想像もできない仕掛けが満載なのだ。それ聞いたことありますわ。その52色を決めたのはマリオをデザインしたあの宮本さんなのですわね。次は APU は音楽や効果音を作る音源チップなのだ。たったこれだけの音源だけであの名曲たちが演奏されていたのだ。ファミコン独特の音はここから生まれていたんですね。こんな昔に PCM 音源を搭載するとか天才的なのだ。次は RAM。CPU が使うメインメモリだがサイズはたったの 2KB なのだ。今となっては小さすぎて逆に想像できませんわね。ほんと極小なのだ。しかし同じ日に販売されたセガの SG 線の RAM はさらに少ない 1KB。そのため当時ファミコンの RAM は巨大だと評価されたのだ。すごい時代ですね。次は VRAM。TPU が使うグラフィックメモリだが、こちらも 2KB しかないのだ。これであの映像を描くなんてどうなってるのか気になりますわ。そのあたりは後でじっくり説明するが、とてもアクロバティックでパズルのような設計をしており、今見るとこれ作った人たちは天才かよって
正直うなってしまうくらいの感動を感じるのだ。興味が出てきますわね。 SG 線の VRAM は 16KB とファミコンの8倍もあったが、ゲーム画面はファミコンの方が綺麗に見えるから不思議なのだ。 SG 線のスプライト数は32枚だったので、その 2.5 倍近く使えるのもすごいですわね。次にカートリッジはプログラム用とキャラクタ用のロムが分かれて入っており、プログラムロムは標準で最大 32KB、 キャラクタロムは標準で最大 8KB なのだ。ロムが2つに分かれているのは珍しいですわね。ファミコンは1つのキャラクタの色数が多く、データ量が大きい。また同時表示のスプライト数も多いため、フレームごとの描画の書き換えでのキャラクタロムの読み込みデータ量が多かったと思われる。だから分けてバッティングを減らそうとしたのですね。外部インターフェースは主にコントローラの状態を読むのだ。興味深いのはこのインターフェースに光線銃専用の情報を取得する機能があることなのだ。どんな仕組みなのですか？光線銃の引き金が引かれているかと強い光を受けたかを検知することができたのだ。ふむふむ。ゲーム中に引き金を引いたことが分かったら、一瞬画面を真っ暗にして敵のところだけ白い画像を表示するのだ。光線銃には明るさを調べる素子があり、白い絵を出している間に銃を向けている場所が明るかったらヒットしたと判断できたのだ。面白いですわね。これで全部ですの？いやいや、もっと深みに足を入れないとエミュレータは作れないのだ。大変すぎますわね。 CPU、TPU、APU は電源オンから独立して並列に動いており、 CPU の指示で PPU や APU は画像や音を作るのだが、その指示を伝える通信路がバスなのだ。2組あるんですね。右側は CPU バスで CPU 専用の通信路なのだ。そのため PPU や APU がプログラムロムを参照することはできない。左側は PPU バスで PPU 専用の通信路なのだ。先ほどのプログラムロムとキャラクタロムを分けた効果はこのバスを分けることで発揮されるのですね。ここまでで何か疑問はあるかな？ロム容量の説明で標準ではと言っていたのが意味不可で気になりますわ。そこがファミコンエミュレータで避けられない闇なのだ。ということはちゃんと知らなきゃダメなのですね。マリオブラザーズでは関係はないが、今後多くのゲームに対応しようと思ったら熟知しないとダメなのだ。標準容量ではロムサイズが小さすぎて複雑なゲームは作れない。そこでカートリッジに MMC というチップを積んで、大量のロムを CPU の指示で切り替えられるようにしたのだ。 CPU も PPU も同時参照できる範囲は標準と同じなのですね。そうなのだ。あくまでも切り替えるだけなのだ。闇とはこの MMC を世界のゲーム会社が独自仕様で作り、さらに競うように改良していった点で、エミュレータは全てのゲームを動かそうと思えば全ての MMC に対応しないといけないのだ。きつそうですわね。ほんときついのだ。さらに特殊なものではファイナルファンタジーのようにキャラクタロムの代わりにキャラクタラムを積んでラムを書き換えて使うものや、バックアップラムや特殊音源、演算用チップ、外部インターフェースまで積んだものがあるのだ。何でもありですわね。この MMC を別名マッパーと呼び、違いを番号で種類分けしているのだ。投稿者さんがマッパーの追加でファミコン版の開発を中断した理由が理解できますわ。というわけで機能のざっくり説明はここまでなのだ。これを全部作ると思うと気が遠くなりますわね。次回はそれぞれの機能についてもう少し詳しく説明をしていくのだ。了解ですわ。それでは今日はここまで。ではバイバイ。バイバイ。